はい、皆さんこんにちは、アポロンです。今回もアプリ版モンスターファームプレイしていきます。さあ今回はね、前回作った大嵐を使ってはい戦っていきたいなと思います。でね、まずはちょっと僕のモンスターの弱い方とね戦ってからやっていきましょう。そしてね、その後に視聴者さんのはいモンスターともちょっと戦っていきたいなと思います。ということで、ここですね、大嵐オール999のゴーレムで、はい、ぐるぐると竜巻という武器をね備えて今回戦っていきたいなと。で、まあここら辺打たないでっていうねここら辺はまあダメージ B あるけど、今回はこっちを打っていってほしいなって思ってます。はい、じゃあまずはこの神とやっていきましょう。軽くねウォーミングアップでどういう戦いするか、一応ね回避はあるんで、ここら辺でちょっと命中率が見えてくると思う。当たれば勝ちだと思うんでね、当たれば勝ちでしょ。当たって負けたら恥ずかしいぞ当たって負けたらほんと恥ずかしいよ。これ何パーセントだろう。あ、30%あるんだけど。あきゃこれやばいことになるんじゃない、とんでもないことになるんじゃない、これ怪物誕生かもしれない。さあ続いても僕の育成モンスターのイチゴ味ですね。ここはちょっとゴーレム対決でやっていきましょう。水色とピンク、さあどっちが勝つか。まあここら辺には正直負けてほしくない。どうだろう、回避900。さあデコピン、あーデコピンでちょっと見たかったな。うわーかわされてる、伸びるパンチかわしてデコピン当たり当たり、こうなると打たないからな黒。いや、こうなった時の戦いどうなるか、使わない時ね黒かわして、いやもう当てに行っていい当てに行っていい、これ当てに行かないと。うわーやばいかも、これやばい、やるなこいつ、この野郎この野郎、なんでそんな 40% 叫んだよ。おえ、キックでいいって、キックの方が命中率高いって。わあ、避けられるし、なぜか避けられる、こんなある。おお、来た来た、おお一発。いや、やっぱあれ使わないで苦しいぞ、ぐるぐる竜巻でないで苦しい。はい、そして視聴者さんとのバトルに移っていきましょう。まずはマックスベッドさんのメタモンですね、ゲル。はい、あ、ちゃんと覚えてますね。よし、10歳ちょうど。さあ最初のフルモン対決、あ、ウロコゲルか、これドラゴンだったっけ、結構珍しい、あんまり見ないな。はい、行きましょう、いきなり。ここ大事だな、ここ大事だよ。 30% なんですよね、 30% が出るか。撃て、おし、来た。うわっこの後撃つか、この後溜まるか、撃つなってそれ。わー、いいよ、 OK OK、当たれば OK 当たったら何でもいい。まあ、デコピン撃つなって、撃つなってそれ、撃つなよ、撃つなって。当たらないし、当たらなかったらダメだって、もうこれ逆転されるぞ20%、いや撃つなって、やめとけって。おー、貯めてほしい、なんだ貯めてほしい。いや30きついぞこいつ、我慢できねえ我慢ができねえぞこいつ、もうやめとけって。撃つなよ撃つなよ、あ、もうたまらないから撃った方がいいわ最終的に。お、逆転されたんじゃない、おい、当てていけって、当てていけって、マジで 20% しかないぞどうなるどうなるバカ野郎、もうないんだって、竜巻とぐるぐるしかないんだって、お前には。いや、今回にこれちょっと分かってほしい、本当に。はい、続いては的岡鈴木さんのニーガンですね、魔人。なんだろう、幽々白書でこういうやついたな、美しい格闘家鈴木だったっけな、違うかもしれない、もしかしたらなんかすげえいい道具作ってくれるやつ。はい、純粋かな、純血のガリ。いや、お前ないんだぞ。あ、なんだこれ、あ、ゾンビかもしれない多分ゾンビだこれ、珍しいレアガリ来た。いや、もうゾンビはね
おねんねしてもらいましょう。これぐるぐるアタックで、おいけよ、デコピンとか撃つなよ。マシンガン、あ、マシンガン逆じゃない、ゾンビが撃たれる側じゃない。おいおい当たらねえぞ、ダンスやばい、ガッツダウンがやばいよお前これとんでもない連敗決めんじゃない。こいつデコピン撃つからな、結局ね、大嵐とかいう名前つけといて、で、お、当たるんだけど当たったら強いなっていう。2発いるって一発じゃ無理だって。これデコピンこれデコピンゴーレムだろう。1回しか撃たないし我慢できない、こいつが伝わるまで我慢ができねえ、マジで頼む、受けるしかないぞ。さ、これ撃つなよ、撃つなよ、撃ってくれ、2が撃ってくれ技撃ってくれ、こいつが技撃っちゃうから、撃ってくれ撃ってくれ、2が撃ってくれって、2が撃ってくれって、ほら撃っちゃう撃っちゃう撃っちゃうから。あ、これたまるか、たまらないたまらない、撃ってくれ。ほほほ、これデコピン当たるかどうかみたいになってんぞ。え、ちょっと1回でもいいか当ててほしいよ。当たるだろ 30%。 いや勝ったんだけど、勝った気がしない。はい、続いてはルナさんのペイルライダーですね。あ、ルナさん結構ね、あの何度も対戦してくれてる方、いやありがたい、本当にリベンジ関係なんでね。ドラゴン、ドラゴン、いやここ決めてほしいよ、ここだろ決めるとしたら。そろそろ当たるんだよ、来た来た来たドクロマーク、ガチ勢の証拠、もうドクロマークイコールガチ勢なんで、オールキャッキー時給で。いや決めてくれ、ぐるぐるでいいよ、大丈夫、お前にはまだある、まだある、まだあるぞ。あはっ、おお、マジ、いや立て、もう一発持たないとかある一発持たないとかある、これもう一回も竜巻ぐるぐる、ちょっと頑張れペールライダー、技打て、技打ってくれ、こいつに打たせないでくれ、打たす、オッケー、じゃ、おお、逆転した、やばい、小技がないんだよ、小技がないんだよこれ、うん、ちょっとね普通にラインが来てるんですいませんね、ちょっと上の方がラインが来たんで、いや頑張ってくれ、頑張ってくれ、デコピン、デコピン、どうなった、どうなる、ちょっとこれ当たらない、相手の方がガッツ溜まってんだけど相手がもうガッツ40ぐらい溜まってんだけど、はいはいはい、もう夢も希望もない状態ね、これ何一つない。お疲れ様ですお疲れでした。一回も打たないから本当に、回ぐらい打てよ。そして続いてはエビ本家さんの RI ゴーレム、来た、これ来た、いやこれ来たでしょ、まあ、大地震ね、これ覚えちゃうとね打たないですよね偉そうに言ってるけど、そうそう、これ覚えさせないことがこいつにとって強みのはず。いや弱みかもしれん弱みかもしれん、いや負けたくねえ、ここだけは、いや決めてくれ、ここで一発決めるはず、ここしかねえ、決めるとしたら RI、 お、小さいぞ、痩せゴーレム、決めてくれ、決めてくれ、いや、いいよ、溜めて、溜めて、来た、来た、来たじゃない、いや、普通にかわされるほほほ、あるこんなことあるこっちのさ、こっちのさ、大技一つも当たらないで敵のと、もう、殺される殺されるこれ、マジで殺される二度と復帰できなくなるこれ、ちょ、撃つなって一瞬の輝き見せてくれってあるか、敵のダブルチョップ食らうって、こいつチョップマンじゃないよな、ねえ前に出てきたチョップマンじゃないのこいつすげえ強いね、すげえ、ここ股間握んなって、おー来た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 、いやもうガッツがないよ、ガッツが一つもねえよ、しかも打たないし、しかも打たないし、もう初めてかも、オールキャッキー時給でもう KO されたの初めてかも。はい、続いてはですね、バストさんかなのリーフニャーですね。
お、珍しい。ママニャ。え、どういう戦いがしてくるんだろう。初かな、ニャーのフルモンは。いや、見せてほしいよ。いや、さっき見せて、お、なんか違うな。なんか2とは違うな、ママニャーの感じ。なるほど。人形っぽいかな、2より。お嵐、決めてくれ。もう、お嵐とかいう名前の割に、一つも嵐を起こせてねって。あ、来たじゃん、来たじゃん。来たー。勝ったでしょ、これ。勝ったでしょ。あ、やばいかもしれない。これ、いや、これ当てて曲げるとかある。なことある。お、やばくない？どうなる？お、もう、この後デコピンゴーレムなんで。この後、一発大技打ったらデコピンしか打たないんでね、こいつ。おお、頑張ってほしい。頑張ってほしいよ。頑張ってほしいよ。やばくないこれ。やばくない。あと120ぐらいしか差ないんだけど。当たったら勝つだろ、おい。パンチが強いんだよ、この。ママニャの。どうなの。おお。あと50ぐらい。おお。おお。おお。あと2。よっしゃ、来た。これが竜巻の威力。勝った瞬間に、負けてたらもう無言で次に行ってましたから、ね、勝った瞬間にこれ。はい、続いてケバブさん。あ、以前も出てくれましたね、ケバブさん。いや、ケバブさん僕好きなんですよね。うん、ケバブが好きなんで。ククルカンドラゴン行きましょう。もうこれドラゴンリベンジ行くしかねえ。あ、年齢も似てる。親近感。とりあえずね、これで視聴者さんとのバトルは最後にして、最後はね、2台僕のモンスター戦いたいなと思ってるんで、しっかり締めてほしい。いや、締めてほしいよ。ただ、そんなに当たってもアドバンテージがないんじゃないかな。やばいってこれ。ガッツがねえよ。ガッツがねえよ。50ぐらいあったガッツどこ行ったんだよ。もうこれしか打たないんだって、それされたら。それ一番やっちゃダメなやつだって、マジで。どうする、どうする。いや、それしか打たないよな。ちょ、ククルカン、ククルカン打ってくれ、打ってくれ、技を打ってくれ。今打ってくれないって。そうそうそう、これ使っちゃうから打ってくれって。あ、ナイスナイスナイス。打ってくれ打ってくれ。30、40枚貯めさせてくれ。打ってくれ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 って。お、ナイスナイス。いけるかも、出るかも、出るかもしれない。ちょっと離れて、ちょっと打って、くぐるから打って、ちょっと、もうダメだ、もうダメだ、これもうダメだ。あ、いけるかもしれない、いけるかもしれない。あー、もう、いや、もうそんな技、そんな技当てたところで、どうにかなる問題でもないよ。はい。いや、きつかったな、結局、視聴者さんとのバトルは、6戦して2勝しかできなかった。はい、まあ仕方ない。最後いきましょう、あと2体。はい、そして9体目はサムラ、僕のモンスターですね。蹴り狩りぶっ潰す、潰してくれ。いや、オール客機9対決弱いんだよな。空中落としとかね、あんなことされたらもう、あんなことされたらもう帰るしかないっていう。60秒早く終わってくれと思ってましたから。絶対勝てないって。いや、そうなるよ。いや、竜巻よりぐるぐるの方がめっちゃいいから。今の角度で当たらんのかい。当たる角度でしょうに、ね、外れたかどうか分からないよ今の距離感だから。強い。あ、ガッツないぞ。あ、ガッツなかった、打っちゃうんだよな。もう残り 25% の、もうこれしかない今回。これしかしない、本当に。1回しか当ててないぞ、お前。2回か。ねえ、最初だけ、ザコ相手に当ててさ、ザコ相手に割って、強いやつには1つも当てないっていう。もう1回ぐらい当てろよ。もう1回ぐらい来たーって言わせてよ。もう、こればっか打つけどさ、いや、来たわ、これ。いや、沢村強いな、これ。手堅い戦いできるんだもん。こ
落ち最終的に 25% だよ。これ当たるかどうかで 30% もね。いや止めてくれ。あ、最後にこれ残してるのかもしれないな。最後に、あ、これ最後に残してる可能性あるんで、もうここはいいと、ここはどうでもいいということで、はい、それでは最後いきましょうか。ジハード、もうここ勝てば、ここ勝てば OK、 今回 OK もう絶望的な、絶望的ですけど、ここ勝つしかない、ここラスト行くしかない。よし、クリティカル来い、ぐるぐるクリティカル、ナイス、よし、足らない本当に本当に確率通りくらいしか当たらない。ミラクル見せてくれよ。あ、もうこれか、残り45秒これか。ああ、続け、あ、どうせもうずっくらった終わりだろ。いけんじゃない、わ、いけない、いけると思ったところらへんからちょっとジハードためないでよ。あ、来たんじゃない。いや、デコピンで勝つってさ、嬉しくないんだよ一つも。デコピンで勝ってさ、あ、負けるかもしれない。怒涛のラッシュ来てる。あ、いけるかも。ああ、今日あいつがいけるかも、いけるかも。別の意味ですごい運がいいね。いや、それクリティカル出るんだったらさ、ぐるぐるとか竜巻とか見たかったな。いや、勝つんかいっていうね。これ残り10秒なんだこの消化不良の、消化不良の、もう誰も望んでない結果になったじゃんこれね。え、大技当てて勝つか、負けてね、いや、また負けんのかいって言って終わるのかと思ったら、勝負はい、ということでね、今回はこの大嵐くん最強の火力ゴーレムで戦っていったんですけど、いや、なんだろう、なんだろう、ろくな戦いできなかった一つもね、なんか、うん、結局竜巻当たってもね、やばくないって言っちゃったし、いや、いい戦い今回ちょっと見せられなかったな。期待感はあったんですけど、夢はあったんですけどね。うん、ということで、ちょっとね、まだ本当の実力出せてないと思うんで、次回もね、ちょっとこの大嵐くんで、はい、戦っていきたいなと思いますので、ちょっとね、次回の方もお楽しみにしてください。ということで、いやー、次回は爆発してほしいな。これクリティカルとか出たらね、相当盛り上がると思うんで、いや、本当に次回行きたいですね。長い目でちょっとこいつは見ていかないといけないのかもしれない。はい。そしてですね、今回もご協力いただいたブリーダーの皆さん、ありがとうございました。結構ね、リベンジデーの方も増えてくれて、いや、嬉しい。やっぱりね、ちょっと顔見知りになってきて、顔見知りっていうのかな、うん、なんか安心感が出てきましたね。こいつはどんなモンスター出てくるんだっていうよりは、もう安心してね、ちょっと戦えるようになってきました。はい。でね、全然新規の方もね、面白いモンスターもお待ちしてますんで、はい、対戦募集動画の方からまだまだ参加の方ね、お待ちしております。はい、で以上かな。ということでね、今回の動画はこれで終了にします。ご視聴ありがとうございました。今回の動画面白いと思った方は高評価とチャンネル登録、あと動画説明欄にある Twitter のフォローなど全てが気に下がっておりますのでよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。アポロンでした。